ちょっとみんな見て。食べてるパンかわいい。リズ、ここがモコの農園なんだ。私も手伝いさせてもらえば、ここでモリモリ食べ物作るの。まあ、こいつらね、前回、その料理役っていうね、そのほんと大事な村のね、心臓を担う部分をね、担ってもらったんで、ここでほら料理作ってくれてるわけよ、この女の子とは、この姉妹が。ほら、できましたわ、つって言ってるわ。これ受け取って、しかも焼きパンの方が多分効率いいんだよな、きっとな。焼きパンじゃねえや、これ。違う、小麦をパンにしてるだけだ、これ。じゃあ今日はこの装飾団子を作るとこ始めていきましょうか。こいつミッションだったよね。うん、肥やし、そうだ、肥やしだ、そうだ。便所に手突っ込まなくからね、俺。せやったわ。うわぁ、こんな雨降ってる中、やりたくねえなぁ。しょうがねえ。やるしかねえか。肥やしは、あぁ、ある。生まれてる肥やしが。うわぁ、きったなぁ。でも3つ作ったから、あ、でもこれ結構大事なアイテムやね、多分。草原団子って結構レアやろ。あ、作れるわ。肥やし2個いるんや、しかも。2個作るか、じゃあ。薬の葉ももう作っとくか。薬草はもう絶対作る欲やから。オッケー、じゃあ、草原団子。これをどこにぶち込むかやね。あ、そっか、毒針確か肥やし作るんや、使った。毒針も作れんのか、今。肥やしあるから。毒針作るのもありやし、一旦このミッションをとりあえずコンプリートするためだけに、なんかこの辺に草原作るか。ここなんかええやん。温泉の下の、ちょっと、広場みたいな感じで。うん、この辺一回ブロックごと、全部破壊して、じゃあここ置くぞ。真ん中がええよな。この範囲選べもんな。ここやな。で、おおどうだ。おおおお、草原になっていく。すごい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 。いきなり雑草生えてるし。あ、そうか、雑草からこの草回収できるんや。あ、これめっちゃええやん。おー、綺麗になったわ。これでミッションコンプリートか。ついに草原を一から作れた。これだよ、これ、この味だよ。この草原団子があれば僕いくらでも草原を作れる。いつかモンドラ中の地面を草原するんだ。莫大な工数かかりそうやな。うきゃー。噂の草原団子っていうのが完成したんですの。それは何を使ったんです？お前のうんこや。え、あれって何です？ほほー。あれ？マギールさん。こいつはどっから来んのこれ。素晴らしい緑を作ったの。この調子で腐った土を破壊していけば、非常に緑が戻る日も遠くはなかろう。とりあえず、まあ、破壊すれば何でもええねんな、お前は。ありがとう、うね、みんな、ありがとう、うね、みんな。この調子で島を緑でいっぱいにしよう。花も咲かせることができる。そっか、花咲かせるんか。確かに花ないわ、この国。花もいつか見てみてえよな。ん？この気配は？敵は？え？敵が来る。待てよ、あのさ、こういう、島民の武器作ってあげない。確か、毒針が肥やし使うんだよな。これで、まあ、一発作って、まあ、これ誰かに装備させようか。で、トゲコンボ、これだ。石の斧、この辺は専用か。茨の剣、これ、多分5本ぐらいあってもいいと思うのよね。武器持ってるやつ5人ぐらいいるよな。お前とかさ。俺。どうだ？おお、茨の剣になった。お前もだ。ドルトもどう？ヒースも。こいつもいけんのか。よしよしよし。え？もしかして。あ、マギールさん無理なんだ。あとは戦えるやつは？お前が？お、すげえ、みんなイブラの次になったわ。あ、ええやん、ええやん、ええやん。お、ハーゴン教団のやつ来るか、また。本格的に私たちの脳を潰すつもりなのか、もはや覚えない。教団のもと、どもども、帰り中にするがよい。あ、オッケーオッケーオッケー。これ、やったやったやった。お、ちゃんと俺、ドラクエビルダーズを学習して、うお、来た来た。あ、しかも何？お前、こ、正面から来んの、今度。ええよ、来いよ。どっちがハーゴン教なんか分からんけどな、これ。うわぁ骸骨だ。待て、回し切り使おう。回し切りだ。うわぁやっ、こいつ電撃。痺れ攻撃持ってんのか。ちょっと待って、キャベツを、常に装備しとこう。なに、ギズモとかいるやん。これ、回転切り。おら、あぁ、ミスった。え、あ、終わった。あ、まだおるよな。さすがにあれじゃ終わらんやろ。もっと本気で来いよ、てめえ。じゃあねえと、ぶっ殺しちまうぜ。あ、痛い。ちょっと、食べて。あ、これ死ぬな、これ。やばい。これね、俺が死んだらゲームオーバーから。いって。やばい。ちょっとなんか前回の襲撃よりも敵強くなってるわ。
あ、まずこれちょ、一発でいこう。ここでグダグダすんの嫌やん。回転、よし、後ろがいけ、後ろから、そう、オッケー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 、いいんじゃねえの、これ邪魔やな、やべ、やっぱジャンプして相手の攻撃かわしながら裏取って、待てよ、薬草、あれ薬草は、おい薬草がねえぞ、よし、あでかいのいる、うわしびれちまった、こいつ硬くない、ちょっと頭数減らしていっけ、ちゃんともう残り体力ゼロのやつから、少ないやつから倒していけよ、そうや、あとはこいつを集中攻撃、うわっぶな、全員で囲め、よし、骨のあるやつらじゃないか、よっしゃー、あなんか結構楽勝やった、オッケーレベルも上がったぜ、ナイスー、7になった、 HP も上がる、スタミナも上がる、おーいいね、これ小さなメダル見つけた時の曲や、これえ手応えを感じてるな、確かな、来たぜ、モコさん、またハゴン君のママたちも育ててしまってました。多分でも指示してる奴らがいるよな、明らかにな。誰なんだろうな。モコよ。このモンドラ教区は総督たるヒバ番号様が収めておいてだ。わしは所詮総副総督に過ぎん。そうか、お前の親玉がいるわけやもんな。ヒバ番号様は今の島におられぬが、ご説明すれば大事のこともきっと理解していただけるはずだ。関西者大将、お前の主が話をする。あ、マギール、それ大丈夫？分かってくれる？それ。とんでもない激励に触れる可能性もあるよな、だって。え？何？え？マギールもビルダーなんの？破壊のゴンゲたるこのわしが、ビルダーになるだと。破壊のゴンゲな、お前。それも面白いかもしれない。すぐにとはいかぬか考えておこうか。俺、この戦争が終わったら、ビルダーになるんだ。あ、じゃあ、まあ、この、種探しがしたかったんよ、俺。探そうぜ。よーし。お、なんだ？ほう、みんな無事よかったね。そうだね。収穫祭やるって言ったの覚えてるよ。大量の完成まで少しだ。収穫祭もうすぐ。湿地帯の東にある、橋を渡った先に新しい種がある。おいいやん。教団が破壊するための一面のトマト。トマト好き俺。リコピン豊富やぞ、トマトは。デコピンなら探し出せるかもしれん。トマトは君と同じく特別な育て方があると聞くが、え、トマトって普通に植えればいいんじゃん。湿地帯には知ってるものがいるかもしれない。あ、じゃあ行こうぜ、トマト。オッケー、トマトの種30個な。それと、お前は？うん。で、あ、種。お前、え、なに？カボチャの種や。じゃあ今日はカボチャの種とトマトの種。どっちから行く？湿地帯の先にあると何かと湿地帯やねんな。オッケー。うわ、じゃあ行こうぜ、みんなで。しかもキャベツが無限に生えてくるわ。なんかこの辺の家周りもな、ちょっと改造したい感じですけど、まずトマト持ってこようか。で、トマト収穫した、種収穫したらこの辺に植えてさ。よし、じゃあ行くか。ねえ、ちょっとここにいるオーク多分もう楽勝やから倒そうぜ、これ。いや、意外と楽勝でもないんか。え、楽勝でもないわ、意外と。ただ、手数は前回よりかも。まずい、うわ、うわ、うわ、痛い、お前デコピンだけは手出すなよ、痛っ、もうちょい、よし、オッケー、あ、こいつキャベツの種落とす、そうやったんや、もっと早くやっとけばよかったな、ん、ここ何これ、え、なんだこの空間、え、これ、何これ、え、知らねえ場所来た、あ、これ、なんか、あ、パズルのやつじゃなかったっけ、これ。これパズルやな、多分。ん？これか？あ、え、水や。水が流れてきた。なんか水を入れる的なミッションっぽいけどな。これ、もう反則。これ、どうなの？これで、え、嘘？当てたんこれ。え、なんか当てたっぽいぞ。え、やった。ビルダーパズルクリアやって。やったー。なんかくれるんちゃう？あ、これでメダルがもらえるんや。おー。ギミックもクソもないな。
なんかよう見たらここにもあるで、ビルダーパズル。結構 あちこちにあるんやな。まあでもどうせこんなん。え？あれ壊せないの？こんなん、こう土をこん中にねじ込むとかじゃない？あ、めっちゃ簡単。あ、この程度のレベルのしかないの？多分後半もっと難しいのね、これ。やったー。これちょっと一回俺毒針装備してみよう。じゃあそしたら、まあ、ワープしちゃいますか。全然まだ先やで。え？え？こっちなんや。じゃあ高台のハーゴン教会が一番近いな。はぁ。こっち方面か。ほら。え？今なんかワンパンした。これ毒針の効果やったっけ？なんか、確率で、確定で倒すみたいな。これどうやっていく？よし、あ！クリティカルや！すげえ、死神にもこう有効なんや、これ。え、こう手数ってか期待値考えたら毒針の方が強くない？これ。毒針最強やん。ただ火力がやばい。おぉ、レベル、あ、毒針だ！チートだ、これ。この武器チート。あ、どうした？お、レシピか。なんか今までレベル上がるためになんか会話があったよな。ケイコギ。うわ、ケイコギ作りてぇ。けど、この泥がいっぱいあるでしょ、今。もうマイクラみてぇにしても、ご利用して向こう岸まで行ってやろうかな。それでもありよな、正直。視点変えて。あ、やばい。あ、まずい。あ、倒したか、毒針だ。毒針のゲームやったんや。これ足、やばい、やべ、やっちゃった。ま、じゃあいいや、もう、泳いでいこう。泳いでいくぞ。あ、どここれ、どこだ。壊せないのか。やべ、指導とデコピンが溺れる。ま、いっか別に。待って待って待って。え、なんかあいつはスタックしてる多分。よし、こうだな。よしよしよし、いけた。あ、いけたわ。でもここまで来ちゃったらね、これ破壊できるもんね、この辺。あれ、なんか、あれ、死体だから、これ、別にこんなことせんのいけたんじゃん。ん？デコピン直した？なんか見つけたか？お、タガゴだ。どうだ？おー、小麦の種、ナイス。え？オークがいる。その前に一回ワープ飛んどこっか。よしよしよし、導きの弾起動した。オークのトマト農園、ここトマト農園なんや、やっぱり。お、主婦は忙しいわ。主婦なの？お、お前はそんなににこやかな顔で奥様に声かけるとはいい同居してんな。それ何か用か。さっきこいつの同胞を殺しちゃったからすごい気まずい。ん？新しい隊長を育てるために、種と畑作りの方法を探してるだと。お前大胆なやつだな。スマジャー教団教えが信じないことを、知ってんだろうが。まあいい。お前の大胆さに免じて許してやる。ついでに、この島の人たち、意外と、なんか信仰心ないよね。この辺りは昔トマト農園があった場所だ。土の中に種があるかもしれない。おお、いいじゃん。あ、ちょっと待って。それじゃあデコピンに探してもらおうか。種を見つけたらまた来な、だって。デコピンが多分、その辺見つけてくれると思うで。てか、この辺とかありそうじゃん、これ。え？これ？あ、これ壊せん土なん。なんで？ネズミちゃんは？まったく多くは変色で困るわ。お料理作りが今日の場合は大変なのにね。あたしては料理使いと気遣いで今にも倒れそうだわ。お前ら夫婦なんや。かわいいな。じゃあ、トマトの種探しますか。あ、窓ハンド！こいつあれや、草原のあれ持ってるからな。いっぱい飼っておこうか。ムーンタイガーにもいるな。いやー、こいつは結構体力もあるわ。カニの爪多分なんか何回にずれ使えそうじゃない？もうこいつぶっ倒して、で、カニも当然、刈り取ってみせると。お、普通のカニもいた。茹でガニや、茹でガニ。この辺にあるんやろ？あ、なにあれ？なんかでっかい木生えてるで。おー、え、これ青い。草、なにこれ？夜行そうやって。あ、今さ、細かい演出だったけど、こういった窓ハンド仲間呼ぶ使うな、これ。原作通り。仲間呼んだよな、今。まあ、そういうところおもろいね。まあ、ちょっと待って。あ、え、しびれスライムじゃないこいつ。しびれクラゲや。なあ。お、船とかいう、魚ゲットしたぞ。魚いんの？でもこんなとこにいる魚食いたくないな。しびれクラゲ倒したらなんか魚がいた。あ、なんか見つけた？なに？え？
見つけたか、ついに。トマト？あ、違う、こいつ何でも落とすんや。あ、肥やしも落としよる。このオークって敵、これどっち味方？臭い粉が使えれば地面に変化を起こせる。興味があったら色々試しても臭い粉。とは一体。あ、なんか、お前の寝床を、持って帰ってるわ。クラフト今できるな、これ。でも今作れるものの種類少ないからね、まだまだね。あ、バスタオル。なんだっけ、防具は今作れない、ちなみに。防具作るやつがねえか。あ、あー、トマト、トマト、トマト。来た来た来た、ついに。ここだな。ありがとう。来たぜ、ついに初めてだ。トマトの種を手に入れた。おお、また新しい種見つけたんだな。トマトの種かい。ポンペの野郎が言ってた種だ。確か、育て方も調べてこいって言ってたよな。知ってそうなやつを話聞いて、そうやね。育て方が特殊らしいから。そこはしっかりと、聞き込み調査していかないとね。ごめん、死ぬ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 、あ、あ、死ぬ。いやだ。ちょ、あっぶねー。油断したらやられるわ、これ。気を引き締めて、いかないとな。お、ここにもあるやんか。別にデコピンおらんくても、この、光ったとこ、おれば。デコピンがいいから光るんか、ここ。ほれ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 。やったやったやった。大収穫祭やぞ。あ、ごめん。問題は、だから、トマトをどう飼育するかだよね。そこを知ってるやつに聞き込みしなきゃいけないんだ。え？何あれ？お、ちょっと待て。あ、ここ何これ？何かを発見した。あ、何かを発見した。あー、これ、謎解きか。いや、まあ、でも、多分やけど、これ壊して、これと、ふえ。はい、余裕。綺麗な立方体になったわ。で、メダルゲットして、で、今俺は一体どこにいるんだ？あー、あれは、なんだっけ、ナギラさんの家やんの。いや、下に戻るか。多分そっちの方にヒントくれるやついるんちゃう？行って！くそ、こ、くそ取りがんが。くそ、害虫野郎が。どこにおんのやろう。あ、なんかハテナ出てる。トマトの種があるでちゅう。よこさじゃ。トマトの種が埋まってるっちゅう。地面に埋まってる種は、モンゾラ犬なら探せると思う。んーね、うわぁ、くそいらない情報だった。あ、せや、一回多くのところに持ってかればいいか。ほら、持ってきたぞ、種。それトマトの種じゃねえか、しれっと持ってんじゃねえよ、お前。トマトの作り方を教えたくなるような人間がようやく現れたぜ。さあ、作り方を教えたら、お前か。トマトを育てるには、畑の支柱が必要。あ、さっき取ったやつやん。そのまま植えるとダメになるから注意しよう。トマトみたいに実が重い作物は、そうなんや。支えるものがないと倒れて枯れてしまうと。畑の支柱を咲くことが大事。水は土の周りに水を作って流しておけばずっと乾かない。なるほどね。で、水やりって冬眠がやるから考えなくていいよな。そんじゃ俺の横にある畑で一応トマトを育ててみな。え、種使えってこと？地面にぶっ刺さったやつを取ってきて使え。おー。チュートリアル用やったんや、これ。待って、支柱俺拾ったもんね。もうこれだわ。これと、これだ。支柱をどうすんのこれ。立てて。え、全マスに立てんのこれもしかして。こういうこと。これでトマト畑なんの？お？今年これでトマトだらけが育つんじゃないか。早速多くの野郎に知らせてやろうぜ。あ、これでいいんや。これでマギールが言ってやがったトマトの姿は分かったな。ところで、お前、あの手つきにそのハンマー、さてはビルダーだな。うわ、はは、心配するな。俺は教団とは関係ない。昔からここに住む地元の、ジモティいるんや、ジモティが。この島は昔々とあるビルドが開拓した。島はそいつの底で支えられたんだ。栄えた。そいつは寝ぼけ川でむっつりすけめのやつだったが、いざとなると、なんか前作の主人公的なやつなんかな、これ。なんなん、この、時折現れる話に。むっつりすけめ、そいつは俺が作ったトマトの味が忘れなくてな。だが自分じゃうまく作れなかったんだ。あ、俺はそいつが作った。じゃあそいつじゃ何でもできたんやな。すげえ、ちょっと一回会ってみたいわ。だから今はお前が植えたトマトが育つのも、楽しみに出してもらうぜ。そうだ、お前、島にもっともっとトマト作れ。これ俺のこの太い指じゃ植えられないから、そうか、手が器用じゃないんだ。お、種もいっぱいくれたわ。あ、肥料について知ってる多くがいる。すぐ近くだったから行ってみろ。あ、さっきあったんじゃなかったっけ。
なんか、臭い粉がどの子に伝えたの。多分これで、あれだ、支柱の付け方をね、学んで、へぇー、これトマトに使うんやったんやな。どうだ、この奥様が支柱についてお説明してやろうか。ちょっと説明聞きたいな。密林地帯があって、リリーパッドの巣がある。うんうんうん。木を作ることに詳しい。密林に来ると破壊してるだけの墓場半島がある、怖っ。サックマゾン弾集めてるの変わったやつがいる。あとはさっき話したヒロについて知る奥だ。そいつはコカシガシの洞窟の中にいる。え、行った方がいい？もう一回。あ、なんかアイコン出てるやん。話聞いてみよっか。うん、俺悪い悪じゃないど。自然を愛して自然を与えた自然カーフだど。俺知ってるど、お前トマト育ててこんな喋り方やったさっきって。うん、お前野菜を早く育てると思ったのが、あ、え、肥やしと小麦で作れるんやって。あ、オッケーオッケーオッケー。肥やしと小麦でいけるらしいぞ。それが肥料になるんや。まあでも小麦は大量生産できてるから。てか、なんなら肥やしの方が今貴重か。うわ、待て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 。小麦10発使うわ。とりあえず1個でいいわ。これ、この肥料、なんか、皿、なんだっけな、泥皿みたいな。モンスターにおらんかった、こんな見た目のやつ。うわ、この匂い、臭い粉が使えてるのか、お前なかなかやるな。そんじゃ臭い粉、俺の寝床の奥にある畑に撒くなど、早速実験など。これ畑なんだね。はい。キューバス分いけるってことね。ほい、どうや。お前クソやぞ。改札とお礼をしてやる。こっちに来るんだと。腐葉土ってやつになるし。腐葉土は野菜を育つとことがわかる。なんか普通に畑の勉強だろ、このゲーム。いつも4倍くらい早く育つらしい。臭い粉は作物だけじゃなく、木だってあっという間育てられる。うまく使って自然ハビリタになるんだ。あ、オッケーオッケー。簡単に混ぜるだけやったもん。うんこと小麦混ぜるだけやるだって。すごいやつね。これやるぞ。おー嬉しい。あ、じゃあお前のところでもトマト育てたろうか、これ。指が太すぎて種も。まあもうしょうがない生まれつきの体型やもんな。へぇー。あ、30個集めた。なんかこいつかわいそうやからさ。シュー作ってあげる。しょうがないから。これで、トマトお前、たくさん食えよ。じゃあな。一個だけな。お、なんか言うてるこいつ。まったく多くは変色で困るわ。お料理作りができないと大変なのにね。ああ、たとしてまた料理作りと気づかれて今にも倒れそうだわ。疲れには甘いものがいいって言うけど、どっかにないかしら。甘いもの。キビを火に入れれば甘いキャンディーできんの。確かに砂糖の塊だもんね。じゃ、いいじゃん、いいじゃん、食えよ。ほれ。キビキャンディーできんの。最高やん。あ、ほんまや、キャンディーできてる。すげえ。これ知らなかった。はい。あげるよ。パンサーが多少ため作ってくれたのもらってもいいかしら。あげるよ、食えよ。なんだか催促したみたいで悪いわね。これで日々の疲れも癒せれば、あなたね、俺をしなくちゃね。うえ、トマトの種ゲット。なんか、そこの、ここに植えたやつもったいないから、これ持って帰っちゃあかんかな。うん、これ回収しよう。一個だけ残しといてやるわ。あはは。おーし、じゃあ、まあ、村に戻って、トマト畑作ろうぜ、今から。あ、待て、ここにもある。おー、ほんとだ。ナイス、ナイス、ナイス。はい、トマトの種持ってきたで。そう、育て方もバッチリできたからな。任せろや。うわー、いい街になってきたな。どこトマト畑にしよっかな。ここ行くか。あ、キビもできてるわ。おー、しよしよしよし。キビ畑、もう一個ぐらい作ってもええと思うけど。まあまあまあ。これはこれで一旦。で、トマトや。じゃ、トマトここにしよっか。で、まずこれ全部のマスにこれ置かなかんやろ？畑の範囲ってどこまでこれちなみに。これ隣の小麦とこれ隣接しちゃっていいんかな？なんかずれてないこれ大丈夫？なんか、がっつりずれてる気がするけど。そう見えるだけか。あ、見えるだけやな。なんかずれてるように見える。ああ、変なところに置いてもらった。こんな時はね。あ、これも。あ、これでいけんねや。あ、じゃあいいやん。お、めっちゃ便利。なくなっちゃった。なくなっちまった。けどまあ、とりあえず植えられるそうやから植えようか。よーしよしよし。ここも素晴らしい。色鮮やかなトマト畑になるわけやな。
ああ、ええやん。ええー、めっちゃ良くない？畑が。そんで水やりはこいつらにやらせた方がいいやろ。こいつなんかいいだけやな。ちっちゃいカツに入れてきたトマトを植えよう。オッケーオッケーオッケー。お、トマト見たことない。そしてもそれはもう、もうやってるやってやるやってる。今回抜けてるとこあるんですか？ドラッキーみたいな柄のロープなんか着てね。黙れ、私はほぼ知っておいてるだけだ。すべて知ってるとは言っておらん。こういう、でも、いるよな。揚げ足取ってくるやつな。これは、これポンペが悪いわ。結構なんかマギールさんいじられキャラみたいになってきてない。確か、橋の新先生聞いてきたんですよね。あ、もう、そこまで全部やってるよ。任せなさいよ、もう。小麦の種が、ちょっと足りん。もっと植えようか、これ。小麦多分無限に使うからさ、小麦の種植えようぜ。こっから小麦の種ね。じゃあ、ここ一体全部小麦にしてもいいわ。よし。うおー、いいやん。いや、ほんまにいい村になってきた。すごくない？これ。あんななんもない荒れ地がさ。もう、暇があったらこういう細かいことやっていこう。いいね。めちゃくちゃいい。あと、なんかレシピ。そうや、これや。あ、え、軽コギ？これちなみに一応2個作ってさ、誰かに装備させられてるのかな、これ。これ、装備せなあかんこれ。お、ビルダーの服をついに脱いだか。あー、装備はできないんだ、みんな。よし、なっといた。あー、まあこいつ来たから。まあ来たけど、まあどうでもいいわ。うん。とうとうトマトの種か芽が出たっぽい。お、来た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 。お子さん、チャコさんとね、そこ覚えてるんですか？同栄農園が来て収穫祭開くって。噂に聞く収穫祭がものすごい格好して朝まで驚かす。ええー、それやりたいね、早く。収穫祭やろうぜ、みんなで。え、なに？どうしたん？ちょ、なんですか今の、まあ、俺、エッチのこととか、お前、いや、まあ、今、敵に攻められてんねんね、今。なぜ私に話をする？私は何としてエッチなことなんだろう。え、マギルさんも男やからな、そら。興味ないわけないもんな。とにかく、もこさん、トマトをじゃんじゃん育てつつ、収穫祭の準備も進めるっす。よーし。やってやろうぜ。で、こいつらは、おいおいおい、ちょっと待って、なんか、村の門今破壊された、もしかして。やめろよ、お前。全員蹴散らす。あ、終わった。早っ。小麦もう全然ないね。ここでさ、完成したパンとかってもう、みんなあれしてんねんな。勝手におのおの食ったりしてんねんな、もちろん。あ、だったらこれ、キビ預けてあれしようぜ。キャンディ作りまくってもらうか。じゃあ次、カボチャの種いこっか。30個やな。湿地帯の奥にあるカボチャの種。任せろ。で、うんちも、いや、嬉しいわ。いや、作った身としては嬉しいよ、これ。みんなちゃんと使ってくれてる、トイレを。で、お風呂も使ってくれてんやろ？いや、ええやん。本当に美しいな。なんやったら、この空間もさ、これ、この岩破壊できないけど、別にこの上にやったら、作れるもんな。うわ、ちょっと大改造したくなってきたわ。なんていうの？ウッドハウス、ツリーハウスっていうのかな？ツリーハウスにしたろ。超巨大な。じゃあさらに下の奥やんな。これ右下ってことやんな。で、この辺の近くからもう、さらに行くか。さあ、次はカボチャの種を探しちゃおっかな。お、防具変えたからちょっとやっぱ耐久力上がってるわ。明らかに硬くなってる。もう向かうとき敵なしまで来てる。おーしよしよしよし。いや、毒針強いわ、やっぱり。別に素の火力もあんもん、全然。素の火力ある上に、たまに確定一発。あー、強い。あ、リリパッドや。え、これ、違う、リリパッドではないな。なんて言うんだっけ、これ。リリパッドの色違い。あ、なにこれ。おー、昨日、は、あ、な、え、ん？モコ？見てみろよ。あそこにリリパッドが集まってると一体何をしてるんだ？ちょっと気になるから、あいつに話を聞いてみようぜ。こいつはじゃあリリパッドではない、別の何かなんだ。あ、しかもこいつ何、草原玉落とすか。あ、いいね。ドロップするアイテムはちょっとちゃうんやな、いろいろ。個体によって。なんて倒しがいのあるモンスターなんだ。じゃあ話聞いてみますか。あ、夜になっちゃった。顔が緑じゃない。お前は人間だ。この辺の木はブナの木。幹からは大木の樹皮が取れる。樹皮はたまにマンドリルからも取れる。あー。もうすでに取りまくっちゃってんねんけど、俺。こいつの、でかいな、こいつ。おー、人間の声ちょうどいいところに来てくれた。我々はリリパッド族じゃ、緑の草原を愛し、緑の守りを守る、緑の顔の一族だ。緑が好きなんや。
しかし近く我々の仲間がハーゴン教団に寝返ってこの森まで破壊しようと寝返っちゃったか。まあしょうがないよな。森を守る我々はあの悪しきアローインプ、あああいつやな、緑紫のやつね。寝返ったら顔紫だろうや。アローインプを倒してくれたらお礼に森を作る素敵なものをやろう。頼む、この辺りにいる紫色の顔をしたアローインプを10匹倒してくれ。え、もう多分10匹ぐらい倒したで俺。10匹ぐらいってのはアバウトやな。まだ倒してんけどな。こいつやろ。しょうがねえ。なら、もう一回狩るのみだ。あ、ここ墓場か。あの、オークがやっとったやつやな。おや、人間さん、人間は相変わらず顔色が悪いな。足跡は大違いじゃ。この先は、ここらじゃ、墓場半島って呼ばれてる場所で、壊れた教会と墓場があるところです。急に敬語になった、こいつ。ここには昔々、作物担当を集めてる変な人間がいたらしいですよ。え、これ持って帰ろう、これ。石のレリーフ。やった。うわ。え、これ何？え、これカボチャの種ちゃう？来た！カボチャの種、ゲット。お、また種見つけたのか？それがシャコの言ってたカボチャの種か。種を持っていたやつが、落としていったんだろう。落とした近くにいるかもな。種もまだ落ちてるかもしれない。あたりを探してみよう。いいじゃん。あとでも30個見つけなあかんからな。あ、ここにもある。何これ、これ何これ、意識の墓やって。じゃあ俺も村の仲間たちが死んだら木の墓建ててあげるか。これは石の墓。こんな墓荒らしなことしていいんかな。なんかバチ当たりそう。ここにもあるぜ。でもかぼちゃの種探すよりも先にあのアロリンプ倒した方がよくない？いや、そうしようか。ちょ、待って順番がなんかおかしくなっちゃうもんな。いや、でもそのアローインプってやつが現れへんのよ。こいつだって普通のやつやもんな。マンドリル怖いよね。筋肉もりもりやして顔緑じゃないし、アローインプも怖いよね。顔ほとんど一緒だけど、顔色が緑じゃないし。お前は？こいつ、偽物や。よし。あ、いっぱいいる。見つけ次第倒すか。あ、いって、しびれやりだ、これ。ナイス。レベル9。おー、だいぶ伸びてきたな、俺らも。そして、しっかり新レシピも思いついていく。鍋の蓋や。あ、盾や。防具系、着てるな。ナイス、死神ワンパンした。こういう時、毒針の効力出るよね。逆にやっぱ雑魚的相手は、まあ、ダメージの平均値考えたら、多分、普通の剣の方がいいんやろうな。オッケー。10匹やったぞ。終わったで。おお、人間の声を森破壊する悪しき野郎にプロを倒してくれたんだな。ところで人間は死に分かってるぞ。お前はビルダーであろう。先ほどの例でもあるが、ビルダーの真似はこれをもらってほしい。どんぐり？なんで？何どんぐりって。え？木生やせんのどんぐりで。ビルダーならば森を作り、そして草原を作り、島に緑を広げるんだ。ハーゴン兄弟に負けてはならん。お前に話したことはまだまだあるが、長回しをすると飽きられそうな興味が。よう分かってるやん、人間のこと。そう、人間は飽きる生き物やね。どんぐりから木生えんねん。じゃあもう世の中木だらけやん。じゃあ、かぼちゃの種を今度集めていくか。あるぞ。意外と普通の通り埋まってんねんな。で、このワープはありがたい。導きの玉。壊れた教会へのワープが可能となった。至るところにあるやん、もう。こうしたまま移動してるか、もう。こいつ、眩しかった、逃げんの。逃げんな、これ、お前。お前。もうちょいやねんから。逃げんな、ゴミ。あいつ逃げやがった。最悪。あとミリやったのにもったいない。あ、なんだ、ここ。あ、なんか、なにこれ。何か見つけちゃった。あ、祭壇や。え、これ、うちに飾ろう。本持って帰って。この光なんだ。これ全部持って帰ろうぜ。ぶっ壊して。城の壁や。これ何？うちのインテリアにはちょうどいいな。ああ、城の壁壊すの結構時間かかるね。で、このなんか青白い炎も持って帰って、よりお城っぽくするか。これほんまに何の意味もない空間なの。あ、何これ？
あ、赤いやつある。持って帰ろう。おお。壁掛け食材。なんか女神の銅像みたいなのあるぞ。女神像や、女神像。おお、なんかいろいろ取ったわ。まだまだそのさ、クラフトじゃ作れないものあるからな、いっぱいな。そういったものは全部持って帰る。さあ、種探し再開だ。お、いっぱいありますね。結構大変やで、これ。すごい、そこら中にある。あれ？あ、随分なってきたら、見たところ誰もいないな。どうする？もう少しこの辺りで探してみるか。うん、それでいいんじゃない？あ？何や？え？なんかある。え？ウェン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 。ヤッターマンのオープニングか、お前それ。おい、どうした、デコピン。急に墓に向かって追い出しやがって。まさか、谷を持ってたやつは死んでやがるのか？え？死んでるのか？うん？もこあっちだ。おい、そこに誰かいるのか。うひ、見つかってしまったか。あ、ゴーストや。己モンゾラ犬名は相変わらず鼻が利くの。それにしてもあの気まぐれで有名なモンゾラ犬を手なずけているとはな。何者なのかね、君たちは。え、ビルダーです。なんだ、君たちはかぼちゃの、かぼちゃの種を探してここまで来たのか。私は今日までずっと生産育てていたかぼちゃの種をハーゴン教団から守ってきた。教団はゴーストに生前ってあるんや。一応本当に暮らし、種を奪おうとしたのじゃなく、神聖な教会も邪悪なものに変えてしまったのだ。さっきだって女神像、なんか柱に避けられてたもんね。なるほどな。ああ、ものづくりの力を持つビルダーがいたら、あの教会も正しき姿に戻せるのに。教会なんかあるんや。あれか、教会。何、君がビルダーだって、そんなのほほんとした顔で。君がビルダーならば、ぜひとも教会を正しい姿に戻してくれ。願いを叶えてくれたら手紙をあげよう。さあ、まずは教会の中に来てくれた前。うわ、そういうミッションやったんか、あれ。あ、うちち、なるほどな。女神像とか俺パクっちゃったけど大丈夫かな。おーおーおー、なんだこれ。レリーフだ。岩のレリーフは回収しておこう。ここか。見てくれビルダー、聖なる教会の祭壇が半国内によってこんなにもまがまがしくからしまった。いやごめん、先俺が取り壊してもうた。まがまがしいか。じゃが俺は嫌いじゃないな。あの像も悪くないぜ。ぬわ、何を言ってるんだ君は。あんな邪神の像などすぐに壊してもらいたい。祭壇を聖なる教会の祭壇に作り変えてくれないのか。あー、そういうミッションやね。だからあの設計図書くってことやな。オッケーオッケーオッケー。さっきでも素材取ってきちゃったわ。お、出た。おーい、先の赤いやつ使うんやろ。女神像の祭壇の設計図。はいはいはい。すべてのブロック、古びた本、これもう全部取ったもんな俺な。食材とろうそく任せろ。これはまさか石屑というものか。かつての教官姿もそのままだ。実は女神像や祭壇はその壁の奥の古びた記録もこれ隠して全部先にやっちゃったわ。 OK、 任せろ。配置まではこれか、あれ決められてない感じ。いや、配置も決められてんのか。うわー、これはめんどっちいな。とりあえずこれと、これは確定で。まあ、じゃあ壁掛け食材。じゃあ一旦ここ。まあ、別に高さが合ってればいいんか。ほら。あ、完成したわ。あ、なんや。これでいいんや。簡単。おーい。うわ、女神像持って帰ったろと思ったのにさ。かつての姿に戻してくれたのだね。さすがはビルダーだ。どうや、俺の力を申したか、お前。改めて礼を言おうか。よく祭壇を作り変えてくれてありがとう、ビルダー。はるか昔に島にやってきた時、インシェのビルダーが作ったって言うと、ああ、だからさ、因縁な伝説のビルダーみたいなやつ。ビルダーは絶望を振り向く存在なんだろ。それは、え、ん、この気配は。おい、今ゴーストがいいこと言おうとしてるのに。なんか来てもうたわ。うぎきんだな、その祭壇は。おのり貴様ら、先生の教団の祭壇を破壊して新しい祭壇を作ったな。ええやろ、それぐらい。うわ、でもちょっと強そう。これ毒針でワンパンできんのかな、こいつらって。あ、締め入ったか今。中ボスこの辺には締めって入んの。ほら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 、やっ、おっ、やったー。じゃあ話の続きを聞こうか。お、教会の人みたいな。どうなることかと思ったが、よくぞ教団の魔物たちを倒してくれた。目つきの悪い君の尖ったそこの君、君は一体何者かな。とてつもない墓の力を感じるが、
ん、どういう意味だ。俺は何もできない。俺は俺だぜ。俺は俺か。確かに指導は指導でしかない。まあいい。みんなじの世話になった後、俺としてぜひともこれを受け取ってくれ。うえー、ナイスー。カボチャの種も10個も手に入れてしまったんじゃの。今出した種以外にもこの教科の近くにある倉庫には、あ、地下、え、何それ、ワクワクするやつやん。もしビルダラの手で大地が復活し、かつての収穫祭を開くことができたら、私は喜びで天に召されるだろう。もう死んでるって。何、作物育てて必ず収穫祭を開くから、その後遊びに来いだと。それは嬉しいが、何かね、君は私の天に召したいのかい。だってもう死んでるやん、もう。オッケーオッケー、じゃあちょっと待って。この地下にあんねんな。地下、ここ、どこを掘るん。あ、ここや、ほんま、なんか露骨に土で埋めてやる。うわ、ほんとだ。うわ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 。マイクラみたい。これ壊しとこう。うわーすげえ。こんなんあったんや。全部回収するわ、じゃあ。うわーナイス。しかも、キビの種もある。うわ。うわうわすげえ。やったー。これミッションコンプリートじゃ？このネズミ何これ。こんな壊れた地下の教会までよく来ましたね。あなたが勇気あるな。この教会お化けが出るっていう夢なんですよ。何年も昔この神父が種を集めて農業を作ってたし、この教会にはその神父のお化けが出るとか、さっき言ったよな。なるほどね。黙ってればありません。もし種が欲しいならさっさと持ってっちゃったらどうです。まあ、もっとも神父のお化けに立たれても知りませんから、チュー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 。かわいい。ぶっ壊してんの？これ欲しいんだよ。これ家に飾りたいよな、これな。え、なんでこの空間だけ壊せんの？あ、こう。よし。これ、出口は？あー、なんか、繋がっ、へー、こんなとこから。これ、あの、お化けのあれやな、お墓の下の真下とかやな。うん、そうやな。ここ墓あったとこやんな。なるほど、面白い。これ壊せんの？持って帰るわ、じゃあ。鉄の墓標。鉄っていう概念まだ出てきてないもんね。結構貴重なんちゃうか。鉄、これ分解してなんか鉄の武器作れへんな。あ、これも鉄の模様だ。持って帰ろう。誰の墓か知らんけど。え？早速参拝者が現れてるやん。よし。あ、なんだこれ。これ何これ、持って帰れんの？おお！柱の、城の台柱やって。じゃあ、早速持って、で帰ろっか。かぼちゃ畑作らなあかんもんな。よしよしよし。お、しかもビルドレベルは桃を上げられる。すごい、ハードがたくさんだ。ハードがたくさんや。あ、どんぐり持ってんの、なんで知ってんのお前。健康な土に植えれば木が生える。木をたくさん生やせば緑、しかも緑ができる。え、木を生やす、健康な土に肥料、あ、肥料か。そこで肥料なんだ。あ、なに、あ、なんかちびきた。話を聞かせてもらったら村の中に木を放すなんて不敵じゃない。だけど木だけじゃつまらないよ。どうせなら木を遊具につけて木の遊びを作ってくれない。なんで、木で十分やないかい。成長した木と遊具をくっつけて木の遊び場の塊を作る。また難しい注文来たで、これ。ブランコ。あ、じゃあ俺空中にブランコ作ったろうかな。ちょ、待てよ、とりあえずな。例えばこういう墓場とかをこう並べてあげて。こういう、ちょっとした、飾り。ええやん。マジか。やべ、めっちゃ来た。うわ、気持ち悪い。ちょ、早めに倒してくれ。あ、でもこいつは小麦の種持ってる。うわ、逆に美味しい。やったか。あ、一匹取り逃した。あと、作物が食われる。あははは。荒らされてる。あ、だからでっかいあれおった。よーし。逆にこの小麦の種を植え返すか。え、小麦大量生成やん。なんか収穫すんのも自動化したいけどな。あ、トマトできてる！おー、すげえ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 。トマトいっぱいできてるわ。これ食えんのこれ。あ、食えた。うおー、すんごいやー。トマトが、たくさんだー。すーごーい。あ、なんか空の色が不穏になってきた。これ大丈夫なやつ。
おお、あ、キビも。うわー、すごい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 。楽しい。じゃあ金のレベル上げるか。ベルブン鳴らしてドワーッ。うわー、やっぱ遠目で見てもやっぱ立派になったよな。レベル4、え、マックスなの。とてつもないモズクに目覚めそうだ。え、新しい仲間来た。なんかひらめいたらしいぞ。お、木の屋根って、うわ、屋根作れる。うわ、ちゃんとした家作れそうやな。農民の服やって着せてあげるか。木の屋根の、この島までは大体のものは作ったが、空っぽ島で屋根付きの家でも作るか。お、めっちゃいいやん。おたげみたいなしてるよこいつら。ねえ、地下アイドルのライブやんこれ。モノレールを作りたくて、うずうずするっすよ。なんなんすかこの興奮は。私もです。一体どうしちゃったんでしょうか。大丈夫か、私。なんだか知らないが、やる気満々なら。一方で、指導は一生ものづくりの才能に目覚めないから、なんか複雑な気持ちなんやろうな。さあ、向こうさん、いつもに新しく来た仲間の方々に話しかけてみてください。いやー、仲間に入れて、あ、そうか、こいつ仲間増えてんねや、また。すげえ、ああ、誰こいつら。そんな罪作りな、教団しられたらどうするんだ。ま、みんなそれを言うねん。みんなそれを言って、最終的に俺に洗脳されていくねん。身行きはつかねえかもだけど、俺たち見合いの金で乗る来た農民だと。もう一度金の音聞いて人命が覚めただ。今日から俺たちも入れないになると。よし。そうだ。仲間なれ。みんなそういう、最初はそういう風に言うねん。でもな、ものづくりのな、衝動にはな、まあ、勝てへんねん、俺らは。そういう差がなんだよ。なんてまっすぐなお誘い方なんだ。わ、わかりました。では私たちもこれ物を作ります。よーし。来た来た来た。え、ちょっと、昨日生えたブランコ作ったるか。その前にまずカボチャ畑やな。よーし。種はね、種を持ってたゴーストさ、そう、ゴーストからもらったんだよ。行くぞ。カボチャは別に特殊な作り方せんでええねんな。うん。え、なんだ。素晴らしいぞ、もうよくぞ巨大によって失われたカボチャを誰も見つけていきたいもんだ。うん。胎児の観察間近だ。観察するのがついに胎児。一旦寝ていい？ちょっと、ここにさ、扉作りたかったんや、俺。うん。お、ええやん。こうすると、隣との行き来が楽になる。賢いぜ。で、問題は、カボチャどこにぶっ込むかやな。カボチャのぶっ込み先、まあまあ、それこそ、ここも小麦で、あ、いや、小麦にスペース使いすぎか。まあ、ぶっちゃけ、カボチャここでええか。ようやくこのスペースを使える時が来たんだけど、なんていうのかな、なんか美しさないねんな、ここ。てか、このスペースがマジでもったいない気がする。もうここ全部剥がして平らにして、なんか武器作ったりするやつはさ、なんか、これって移動できるよな。あー、ちょっと待って。今から大工事するわ。ちょ、決めた、俺。ちょっとこれで、金どこと、どこにしよう。まあ、ちょっと近い方がいいよな、さすがに。まあ、しかもこんなん別に一旦置いとけばいいから、ここに置こうか。で、一旦、これもう剥がすわ。これ剥がそう。ちょっと大きく設置しよっか。この辺。かなり派手めに設置するで、今から。植えるものは別に泥でええねんな。どこや？あれ？ここもう、あれか？もし。ここか、もう島の外か。ここか。ここはギリ島やろ？曲が消えるってことは。だからここやな。このライン全部泥敷き詰めよう。ね。そうすればよくない？え、どうこれ。え、どうですか皆さん。ここの空間。ちょうど畑1個分ぐらい空いたんじゃん、ここ。綺麗に。で、見事に村の範囲も出てない。あ。あ、ここ村やな。ここは村や。ここギリ村ね。だここに柵置いても大丈夫ってことや。おい、来てね。しかもなんか若干こう暗いやんか。松明とかをだから並べちゃえばいいんじゃねえかな。ここから、なんかもう上に上がれるような階段作ればいいんちゃう。
で、この壁掛け松明かなんかを、ほら、この辺に、やっとけばこの下の空間ね、暗くてもええやん。あ、よくね、これ。ここ畑にすんねん。天才ビルダーやん、俺。待て。待てよ。待て。なんかまずいことになった。階段作ろう、階段。うん、で、こうや。どう？ほら、ここを階段したらさ、こっから上に上がりやすいやん。めっちゃ、もう天才やん、俺。天才になったわ。ただね、そうするとね、この家多分家じゃなくなったんですよ、これ。なんでかっていうと、あれ？部屋になってるはずだけどな、これ。この階段のマスが本当は、なんか家になってるようになってないな、これ。あ、じゃあこれで、囲ってあげたらいいんじゃない？ちょっと、なんかおかしなってもうた。まあ、いっか。やべ。まずちょっとまだ、倒しといてくれ。やべ食われる貴重な作物が。じゃ、早速、かぼちゃ畑作っていきましょうか。もう、そろそろやろっか。で、これ、かかしをどういう範囲にね、置くかやな、問題は。周り柵で囲みたいから、もうじゃあやっぱこう、ここか。こうやな。で、そうするとやで。これもぶっ壊してると思うね。ここの畑の定義を崩して、一個ずらす。うん。一個ずらし畑。で、これで奴隷どもに働かさせて、よしよし、お前ら、ええぞ、働け。じゃあ、柵いっぱい作ろっか。で、そしたら、この柵使って、これを並べるだけでいい。うわ、なんか畑っぽいやんけ。畑っぽいぞ。あとあれや、柵の扉いるわ、これ。木のフェンスだよな。はい、出た。大きい農場。いや、素晴らしい。バランスも良くなったわ、これで。ほら。おお、来た。ここも。よーし。俺じゃあこの日光にもかぼちゃの種も埋めまくったろ今からべっつり売れるわ、ここからも。もうこれかぼちゃべっつり売れる。かぼちゃべっこり売れるわ、これ。お、しかもミッションたくさんなさい。これとりあえずもうこれで全種類いけたってことやな。うわー、これは楽しくなるぞー。でもどうしよう、これ屋根の真下に作ってもうて、これ大丈夫かな。じゃあちょっとこっちの畑にも分けてあげようか。え、俺天才やな。ビルダーとの申し子かもしれん。お、しかも早速カボチャの芽できてきてるね。お、まさか？ミッション達成か？もうちょっと、あと小麦の種だけ植えれば。まだ植えられてへんマスあるよね、多分この辺な。はい、これ250個。オッケー！来たー！たくさんの野菜。うわー、すごい。ほんまに。農園になってる。やった。これで大農園が出来上がった。ついにお題を達成できましたー。あれ？体重からものすごい力を感じます。様子を見に行ってみましょう。来たか。うわー、え？すげえ。三つ編みになった。体重が立派な姿に成長した。うわー、すごいです。体重が見事に成長しました。俺たちが育てた作物を大変に力を与えですね。どうなんか俺感激っす。ドワーハハ、これで島に緑を取り戻すことができる。もはや鎖かせも恐るくに足りんわい。これでこのまま時が経てば、よりたくましく立派な大樹になっているだろう。ここまではいつは巨大に破壊されてしまう。そう、それがちょっと俺不穏やね。大丈夫かな、そのヒバ番号ってやつは。話わかるやつなんか。そんなことにいよいよ就職祭を開く時っすよ。今日が新生モンゾラの始まりの日っす。クックック、そうであったら、皆のも今までご苦労であった。まだまだ、やりたいへんねんけど。う、来た、大の上の道、その2。コンプレート。お疲れ様でした。改めて、モコさんに感謝です。まあ、ほとんど俺がやってるからな。約束した収穫祭をすぐに開こうって、そんなお顔ですね。ただ、お祭りよりもそれですし、モコさんにお願いがある人もいるみたいです。オッケー。じゃあ、みんなの願いを聞いた後に、
そう、この遊び場を作ってとかいう抜かしてるバカがいるから、もうそいつのお願いも聞いてあげなきゃいけないでしょ。で、かぼちゃの種のミッションをコンプチャとしたと。栄養満点で料理はできる。しかもかぼちゃなんか作ったらお前ハロウィンみたいにできるやんけ。なあ、あのかぼちゃになんか絵描いて。大事の秘密か。秘密といえば、墓場のゴーストからおかしなこと聞いたぜ。ああ、それ言ってたな。そうそう、いつの間にかビルダーが絶望を振りまく悪になったっていう。大将にもかつてのビルダーってやつにもまだまだ秘密がありそうだ。達成。あ、なにこいつ。ノエも順調に発展してるようだな。そんな中、我が輩がお留守にする頼み、もう察しはついてるだろう。あ、ビルダーの鐘を、え、さっき鳴らさなかったっけ。鳴らしたよな。オッケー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 。例のあの話？あ、そんなこと言ってたな。いや、無理。うん。マギールさんも言ってる。うが、マギール殿。リーダーというのは皆が見た、みたいに見たらなるものだ。ヒゲがあればいいというわけじゃない。そうやぞ。お前は自分自身の力を破壊してから出直すがよい。殻を破るんや、お前。もっと人間として成長しろ。じじい。これからも長所となるべく一層努力して参るぞ。よし、そうや。そうやって切磋琢磨していくんや。ちょっと、みんなお願い事あるやん。収穫祭、かぼちゃが、あ、かぼちゃで作った飾り使うやって。じゃ、ハロウィンやん、それ完全に。三つ作って村の中の好きな場所に置く。あ、これ収穫祭の準備か。多分。で、てか公園作りたくないまず。かぼちゃのランタン。かぼちゃの中身をくり抜いたランタン。ちょっと待って、それぞれ願い聞いてやりたいねんけど。ちょ、こいつが言ってんの遊び場って。な。それやったら長いやろ、まずな。な、もうでもこれ公園作るスペースがなくって、公園、どこに作ればいいんやろ。あ、そうだ。こういうスペースあったわ、そういえば。ここ公園でいいじゃん。てか、ここに公園作ろうみたいな話してた、しなかったっけ、俺。あ、でも、いや、木生えたら、どうなんのこれ。でも、この高さよりは大丈夫よな。じゃあ、ど真ん中に行ったろ。はい。で、そや、肥料作らなあかんねや。肥料ぶちまいてさ、これは何、たくさん植えていいの、どんぐりってのは。肥料がここを中心やから。あ、これもじゃあ植えた方が、あ、なんかでも気がつけば芽が出てきてる。どんぐり5個いくか。じゃあ、肥料いくぞ。どうだ？育つか？まあ、じゃあその間整地でもするか。うわ、すげえ、木生えてるやん。え、こんな簡単に生えんねや。え、木生えたぞ。ただ、引く。え、木めっちゃ低い。めちゃくちゃ可愛らしい、低い木生えた。え、なんだ、これに何、何ブランコつけるとか言ってたけど、ブランコなんか作れんの？なにブランコって。あ、ほんま作れるなってるわ。2個ぐらい作ったろじゃん。おいおい、邪魔すん、もう、人が楽しくビルドしてるときに邪魔すんな、お前も。しょうもない骸骨が、お前。こいつらも洗脳した仲間にしてやろうぜ、もう。よし。えげつないことなってない、俺の村。ちょ、待って、すごいぞ。で、ブランコはこれ、置けんの？置けないやん。え、置けた！お、自然のブランコだ。乗れるこれ。いや、乗れるけど、ブランコじゃないじゃん、こんなの。乗るだけやん。ブランコってもっとこう、ゆっさゆっさ、こう、交互に揺れなあかんのに。まあ、でも、これで、みんながいいなら、いいよ。じゃあ、これで、お前満足か。ミミミヒー、すごいや、もうこついに村の中に木が生えたんだ。形も綺麗だし、なんだかいい匂いがする。枯れてない木ってとても素敵だね。もうこ、私のためにブランコ用意してくれたらね、これで一人でも遊べるわ。え、遊べるかこれ。こうなったら一層緑の森を作りたい。何か違法はないから、森？草原も木も一緒に作れたらスーパー大ミミズだよ。超ミミズと言っても過言ではない。その願いで僕大ミミズから超ミミズにとなれる特別な餌を考えて。は？何言ってんのお前。超ミミズ？え？森林団子だ。地面に置くとミミズンが土を森林にしてくれる。え？じゃあお前は？お願いがある。マギールさんが言うのは、これから若い子が頑張るときだ。とりわけ女性が輝く時代や。すげえ。女性が輝く。女性の政治家みたいなこと言ってるな、お前。
そこでね、もこう、私、自立した一人の女性として自分用専用のお部屋が欲しいってわけ。だからそれを自分で作ってこと自立だよ、お前。え？丸太椅子、わらべっと、それから松明。丸太椅子、わらべっと、松明。名前の壁掛けを内側の壁にかければいい。自分でやれよ。なんかすげえ、みんなわがままなってきてないか。俺が何でもやるからって。ちょっとここらで一回ブチ入れるか。お前専用の部屋。いや、ただでさえ、いやいや、ただでさえないやつスペースが。なんかでもこの辺気に入ってる俺、この道。この道結構気に入ってんねんけど。まあじゃあ、まあお前料理するからな、その料理キッチンルームの近くとかでええんちゃうか。お前の部屋は作ったるわ、しょうがない。丸太椅子、わらべっと、松明。じゃあお前はこのわらの扉でな、わらべっとな、松明置く用のスペースも作ったるわ。はい。で、名前の壁掛けってどっち側に置くんやったっけ。これできた。え、なんかすげえ集まってくる。あれ、ちょ、あれ、なんかみんなめっちゃ集まってくんねんけど。あら、ええ、どういうことあれ、さっきの女の子は、え、お前、え、これできてないのこれ。あ、名前書いてあげなあかんのか。めんどくせえ。しかもお前、ババコンガの実、どこにできたんやん、これ。あ、カボチャできてるやん。あれ、ババコンガの実できたって言ってたのに、なんか、勝手に消えた。島民が壊してくれたんかな、もしかして。あ、お前できてるわ。こんなとこにあった。はい。任しとけって、こんなの忘れごようよ。じゃあ、こっちから行って、誰の部屋にしますか。あー、はい。おー、あ、こうやって全員分の部屋作ってあげれんねや。うん。作ったよ。しかもお前の職場から近くてええやろ。ごめん、しかも寝ちゃった、早速。はい。ほら、どうや。お、ハートがでかい。いいね。私専用の個室を作ってくれたらありがとう、もこ。名前の壁掛けを使えばお部屋を誰に使わせるか決めれる。これからの部屋作りを生かしてよね。もこと指導が二人の島で緑作る仲間探しに来たよね。二人についていく。え？リズがついてくるようになっちゃった。足でまといでしかないやん。じゃあ、カボチャが収穫できるから、カボチャのランタン作ろっか。これもういけるよな、収穫な。おお、来た、ついに。豚ろ、どんなもんや、これ。なんで食えへんねん。カボチャは調理せな食えないって、お前、それ。カボチャに対する冒涜やろ。カボチャなんか別に生でも食えるよな。え、なんでトマトとキャベツよくてカボチャ無理なんかよ。おい。食いもなんもねえな。キャベツレベル。かぼちゃのジャックオランタン、これじゃあ作ったろう。2個ぐらい作っとくか。これをどこでもええって言うてもな、なんか村の世界観壊したくないから適当なとこに並べるか。こういうとことか。あ、これでええやん。はい、できたよ。なんならもっと作ってくれてもいいっすよ。いや、もういい、これで。衣装のこと覚えてるか。あれからどんな衣装か分かった。衣装は俺が用意しておく。マジでお前天才か。うわ、出た。それで絶対一人はいるんすよ。こうやって水さしてくるやつ。水さす。ポンペ、貴様なんか文句あるのか。非暴力反対する人は才能者って。ということで、かぼちゃになってありがとうっす。麻酔の衣装も楽しみにしてくださいっす。お前裁縫とかできんの。ちょっと期待してるわ。あと、この人がなんか言ってんだよね。お子様、農園もとても素敵に発展して、いよいよ収穫さんも近そうですわね。そこでなんですが、その、ほら、またこう、自分で言えへん。祭りの旗を作って村中を飾ってほしい。ああ、はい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 。30個作って家の壁などに。ええー。いや、作るのはええけどやで。30個やったらまあ、素材もそんな使わないからいっか。絶対ここ並べなあかんや、まず。あ、外とかでええんちゃう？ここでどうでしょうか、これ。お、お、できた。おお、気持ち程度にしとこう。めちゃくちゃもう村の範囲ギリギリ。よっしゃ。お、ちょっと気持ちだけお祭りっぽくなったね。
いやでもさ、こんな飾らんでも十分も祭り感出てんねん、この島は。村のお祭りは誰が飾ってくれたんですね。きらびやかな農園で開かれるめくるめく収穫祭。想像するだけで胸が踊りますわ。それもこうさん、そうなんですよ。もこうさんはどうやってモンゾーラに来られたんですか。あ、それ確かにな。俺ももう覚えてないもん、はい。なんか、船かなんかで溺れたんだよな、俺。ハーゴン軍団によって人間の船の理由や島の行き来は禁止されてるというのに。でも船に乗れるというのはとても羨ましいですわ。モンゾーラの遥か西にムーンブルクという大都市。てか俺今思い出したけど、そもそも最初に俺着いた島違う島やったよな。そっから移動してきたんやわ俺ここに。え、ってことはいつかこの島とお別れせなあかんってこと。なんか俺そんなん考えたくもなかったな。お、達成した。え、どうやこれで。あとはあ、収穫祭開けるらしいで。え、もうやっていいのこれ。ここまで長い道のりでした。ようやく収穫祭開けますね。もこうさん、改めて大将ここまで育ててくれて本当にありがとうございました。え、いろんなことをするなら私をあなたの島に連れてってくれませんか。大農園を作ったらなんだか夢が広がりんぐや。て、この島のお祭りを楽しむところでしたね。さあ、いよいよ収穫祭の始まりですよ。始まるんか。人々は茶子の一声で道具を持ち寄り、収穫祭の準備を整えた。衣装は、おお、楽しそう。すげえ。てか何人おんねん結局。うち何人いんの。え、何、変な武器持ってる。みんな踊ってる。あ、耕してるんや。これが収穫祭か。思ってたよりもなんか。え、どうですもこさん、収穫祭楽しませますか。いや、思ったより楽しくない。どうしよう、こんなカボチャのマスクなんか重いだけやん。これにはより良い畑作りのためにお野菜の気持ちを知るという深い意味があるらしいです。あ、なるほど、野菜の気持ちになって考えてみろってものか。ハーベストタイムね、これね。じゃあ、作物刈り取しまくっていい？かかしがある畑の作物を再収穫しますから、それ以外もこさんにお願いします。いや、それ以外って、それ全部やんけ。いけ、収穫しろ、みんな。やべ。うわー、収穫祭だ。よーし、みんなに負けずに、いっぱい取るぞー。キャベツ誰か取ったれや。よーし、よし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 。カカシがあるってな、あれか、カカシに指示が書いてあるやつか。じゃあちょっとここは俺が行かなきゃな。ほれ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 。いやー、よくここまで育ったもんだ。ほとんど俺が働いただけやけどな。みんなもなんかよくやってくれたよな、もうな。小麦も、頼むでみんな。頼むぞ、小麦。収穫進んでるこれ、ほんまに。ねえ。ほれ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 。トマトも、あ、キビもいけよ、しっかり。どうや、もう全部いったんじゃんこれ。楽しい。え、ゴーストが仲間に出てきた。ほれー、うわー、こんなにいっぺん取ってもうて、どうすんの。でもえ、なにこれ、いきなり。おお、君方した強化だってゴーストじゃ。陽気なと楽しげなラインゴーに連れてきてみてから収穫祭開いているんだろう。素晴らしい。どうか私も参加させて。もう終わったもん。他の住民は見えるんだろうか。あ、見えないんだこいつ。なんとゴーストが仲間に加わったって。なんかドラクエモンスターズでもいけるな。モンスターたちを戦わせてみてもいいかもしれない。っていうぐらい、なんかもう人もモンスターもみんな仲間なってる。たくさん苦労があったが、ついに収穫祭を開くことができたな。そのマスク似合ってるぞ。私も被りたいところが、私は小川ゆえ無理であろうな。指導が言って言った。このマシンビルダーになると。あれからお前やチャコのものづくりを見て私は考えた。うんうん。夢とは素晴らしいものだ。そして夢のために何かを作ろうとする姿はこの上では尊いものだ。あ、なる！え？島に来てくれんの俺の。え、じゃあ、ね、話し合おうで教団の人たちと早く。本当は、昔モンゾーラに咲き乱れてたっていうお花を咲かせられたらもっと完璧だけど、そっか、花がまだな。作れてねえもんな、俺ら。収穫祭できたね。え、でもちょっと正直感動したわ。締めとしてドルトンさんに時の美声を披露してもらいましょう。ドルトン、お前の出番やぞ。ドルトンさん、ドルトンさーん。人々は自分たちが育て上げた大地のもと、歌い笑い収穫とのものづくりに深く感謝をした。その後ドルトンの思わぬ美声にみんなが酔い、いつしか陽気な歌声が島中に響き渡った。え、しかし仲間たちと歌い笑うマギールの顔には喜びとともに小さな不安があった。そして夜が、
曲げるー。うわっ、貴様どういうつもりだ。こいつか、ババコンが。なんだこの木は、なんだこの畑は、すべて貴様らが作ったんだな。やべ、え、曲げ、ヒババンゴ様、どうかどうかお話をお聞きください。ギャッハッハ、断る。うわぁ、でも俺もなんかな、そんな予感した。こいつは多分話通じないやつやっていう。マギール、教団のありがたいお城を言ってみろ。破壊こそが救いなり、この世の全てを破壊せよ。グギャッハッハ、どうだ、おっしゃに従い全てを破壊しろ。え、嘘、え、マギール、お前言ったじゃねえか、ビルダーになるって。あ、え、嫌です。グギャーハハ、そうか、マギール、では死ね。マギールさん、そうだろう、マギールさん。え、ひどすぎる。体重がこ、跡形もなく。ああ、ハウゴ様、やはり破壊は最高です。言っただろう、ビルダーは絶望を生む悪魔だと。さあ、まだしこの人間でも破壊師様に気にするのだろう。え、最悪や。え、てか、マギール様ほんまに死んだん、これ。覚悟しろ、人間ども。え、嘘でしょ。嘘だと言ってよ、バーニー。あ、顔面埋まってもうてる。う、あ、生きてる。あ、マギール、まだ生きてる。くそ。俺が倒すしかねえやつを。え、いけるかな。でも、あのさ、防具作ってあげない？あ、盾か。盾は自分の分だけでいいか。毒針も一個作ってあげて、誰かに装備させるか。鍋蓋装備して。え、うわ、なんか、え、作物腐ってない？これ。許せねえ、あのクズども。絶対皆殺しにするわ。もうじゃあ行くか、もう。おう、今すぐぶっ倒すぞ。どうだ、戦う準備はいいな。こんな気持ちになったの初めてだ。マギールを大将壊すなんて俺は奴ら絶対許せない。だよな、覚悟しやがれ。俺が今すぐ全消してやる。破壊には破壊だ。行くぞ。血で血を洗う、そんな戦争が今から繰り広げられるだろうな。だが俺たちは、俺たちは負けない。いやあ、でもちょっとマギ、ちょっとせめてこのマギールさんの死体だけでもどっかにさ移してあげようぜ。えいてて、て、待って、ちょっと腹減ってる。あ、なんかいけそうじゃない。あ、でもモンスター倒すあと30匹だ。拠点耐久力 100%。 何それ、耐久力って。何、拠点の耐久力って意味わからん数字出てるで。これ、俺って毒針でいいのかな、これ。普通の剣使った方が。でも毒針、ちょっとなんかボスタ的にも効くってのがわかってるから。うわ、痛い。うわぁ、うわっ、こいつワープすんのか。何これ、なんか変なことになってる。おかしい、なんか痺れてんのか、これ。なんかこれ、ビリビリ、え、しびれまくってる。あ、死んだ。え、なにこれ、やれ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 、あと10匹や。いや、てか俺ら強くなりすぎじゃない？相当、だってこれババコンガの総力尽くしてきてんやろ。よっしゃ、あ、確定やっぱ出るよな。おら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 、毒で蝕んでやるぜ、てめえの体をよ。おやおやおや、おめえが最後か。ならばリンチで殺してやるわ。よし、楽勝やったな。コンプリート、やりました。はやったな。もうこれ所詮は雑魚どもの俺の敵じゃねえ。
だがどういうことだ、巨大な魔物どもを倒しちゃってるのに全然気分が晴れないぞ。みんな忘れてるわ。そうだ、マギルさんどうなった。マギルさんあそこで埋まってます。え、そう、マギルさんほんまに死ぬんこれ。嫌やわ。嫌です。嫌だー。チャゴよ、心配するな。我が終わったわけではない。見慣れ済ました大地は破壊されたが、まだ希望は残されておる。指導よ、お前は言っておったな。大地はどうやって生まれたのかと。大地は生まれたんではない。かつて島に来たビルダーが作ったのだ。何？もうこうビルダーよ。お前にこれを授けよう。え、マギルさん。モモンガみたいに飛べる。風のマント、空中飛行でまだ見ぬ景色、設計がそこに。あの、今のテンションじゃないよ、それ。まだ見ぬ絶景とか言ってる場合じゃん。マギルさんが死ぬねんぞ。空を自由に飛べる。大樹一から作る手がかりを探すのだ。大樹一から作る。そんなことできるわけないです。マギルさんがいないと、だから死んじゃダメです。わしは全て教えた。あとはお前がモコを助けよ。わしの弟子たらお前ならできる。で、でも私。シャコよ、大樹を復活させ、土台の王を作ることがお前の夢ではなかったのか。夢を諦めてはいかん。夢を諦める勇気を探してはいかん。普通に涙出てきそう。夢を諦める理由を探すだか。すげえ響く言葉や。たった一晩ではあったが、ビルダーになれて私は。そっか、マギルさん一瞬とはいえビルダーになるって決めてくれたんや。消えてなくなった。マギルさん、どうしてだよ、マギルさん。お前、あんたがいねえと。俺たちどうすれば。我が輩はどっかでマギルドに憧れておった。あのようにみんなに頼れる存在になりたいと。やっぱり物は作らなかったよかったんだ。大さえ作り始めなきゃこんなことには。やべえ、みんな絶望してる。行こうぜ、モコ。俺たちでヒババンゴの野郎をぶっ倒しに行くんだ。マギルの仇を討つぞ。勝てるかな。待ってください。マギルさんは退場一から作れって言ったんです。だが私、お二人に言ってほしいところがあります。え、マギルさん聞いたんですが、枯れてしまったかつての大樹が今もこの島のどっかに残されているって。そこに行けば新しい大樹を一から作る手がかりがつかめるかもしれません。あ、行くか。大農園の道その3、大樹の復活。恵みの大樹を手で作る。やれるかな。ひょっとしたらマギルさんがモコさんを託した風のマント。なるほど、このマントで行ける場所ってことは相当遠いってことやな。これかつての体重がある場所に心当たりがある。ミミズン、うわぁ、行くしかねえか。行くぞ。体重を復活させるんだ。